メイドか変なのしかない。そっちの通りはね、またそういうのはこっちは歴史とかアニメ専門店が多い。物語を彩るのは馴染みの面々。プレイヤブルキャラクター以外も多数登場。健康です。じゃないこれ今。
いい感じだね。
お
待てい。悪行はそこまでだ。貴様はコラボしろ。
日替わりランチでございます。少なめライスね。マスターついどうぞ。ありがとうございます。
989円でございます。お疲れ様でした。
全く一緒の今あります。それで終わっちゃったけど。めっちゃ怖い。